い、竹沼さんです、やっとですね、サッシも入って断熱も入ってね、3も打ち終わりましたんで、早速ですけどね、波板貼っていきたいと思います。まあ今回ね、もともと貼ってあったねやつを、取ってあるんでね、それをもう一回貼っていこうと思います。なぜ新しいの貼らないんだってことですけどね、まあきちってるっていうのもありますよね、もちろんだけど、まあ今回ね、外見はできるだけボロいままそのまま行きたいんですよ。そして中だけ新しくしていった、という狙いがあるんですね。まあ外をいじり出して止まらないっていうのもあるんだけどね。はい、まあそんな感じで、すげえボロい家のようで中 入ったらめっちゃ綺麗じゃんみたいなね、そのギャップを楽しみたいなと思って、やってますんで。こぎつけじゃないからね。はい、そんな感じで、頑張って貼っていきたいと思います。
まあ、サッシも入ってね、涙もやっぱ、ね、やっとね、張り終わりました。まあ、ちょっとね、暑い中でしたけど、なんとかね、作業が進んでね、雨に濡れることなく、行きました。まあ、涙をね、再利用したってことでね、まあ、見た目がね、元と変わらないっていうね、サッシが入っただけって感じですけどね、まあ、ここまで、来たら、まあ、これがね、結構ね、イメージ通りです。まあ、外装はね、ボロいままっていうね、その外観は、まあ、古い感じ、まあ古いというか、もともと古いんだけどね、ボロい感じで行って、中だけ綺麗にしていこうって感じですね。まあ、外をいじり出したら、本当ね、キリがないっていうのと、まあ結局屋根とかね、がやっぱし変わらないんで、一緒なんでね、そのままの状態で、要は、まあ、この感じがね、まあまあ面白いかなって感じですね。ではね、やっとですけど、中の方をね、やっていきたいと思います。では。